動物園なのか。ゆずを迎えに行こう。はい、はい、はよし、ゆずはどこに行こう。いらっしゃいますか。まあ、寒いやないか思うたね。じゃあ行くぞ。はえいえいおー出発出発。リエちゃんが初めてじいじって言った日です。2019年2月11日はい、ゆずちゃん、ゆずちゃん、はい、ちゃえみちゃんこっちおいで、こっちおいで。ゆずの、ゆずのリュックは、あーこれ落とし中、落とし中、これそれゆずのが何か、これこれバイバイ。ここどうしたの。もうなんか、あそこポンポン、そこで子供で、そうよ、パパの子供で、はい、お待たせ。いくで、これじいじの。はい、じゃあどこ行くわかね。水族館。水族館へ、ゴーゴー。はい、行くよ。はい、ゴーゴー。はい、行こう。こっちこっち。こっちだよ。はい、右見て左見て、もう一度右見て渡り向くってそうか、こいつらどこ行くかやってみようか。自由に行ってもいいよ、自由に行ってもいいよ、どこでも行っておいで。はい、カモン。はい、行こう、こっちこっち。はい、行くよ。はい、行こう。はい、はい、行くよ。じゃあ、ちっちゃいのはいいね。階段高いね、それね。子供に優しくないね、厳しいね。厳しい。はい、もう一個階段あるよ。ほら、海だ。わあ、すごいね。はい、行こう。よいしょ。トンしたらいかんき、気をつけて歩いてよ。じいじは痛くないで。うん、え
みちゃんも痛くないよ。えみちゃんが転んだら痛いがで、えみちゃんが転んだら痛いがで。ゆずちゃん見て見て、見て見てって。はい、砂がいっぱいあるね。うん、すごい見た砂や。ほんまや。こっちに砂もあるし、これはいかんとだ。入ってみよう。はい、行こう。あ、なんと。入ってみよう。はい、行こう。よし。はい、行ってみよう。丸林さんですかって言わないかんね、ちゃんと、うん、言える練習。はい、水族館です。うわ、すごいな。よいしょ。よし、こんにちは、ご無沙汰してます。お世話になります。え、はい、行こう。こんにちは、お世話になります。はい、こんにちはって言わないかんで。こんにちは。あ、よくできました。マルバイさん、もう60歳は超えたでしょ。超えてるよ。ねえ。いやー、すごい。ほら、来て来て来て。ほら、あれ、あれ見て。変えてみよう。あ、そう。水族館のお兄さんだ。お、お久しぶり。お、元気ですか。うん、変わらんね、あんまり。森田さんも。なんか貫禄ついたね。いや、俺は貫禄ないな。俺は俺脳がないな。いやいや、全然。いや、もちろんです。いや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 。皆さん入れます。え、スタッフ。はい。そう、無事で入ってください。もう、どこの中にスタッフがいっぱいおるの。知らん、うち、え、じゃあ、ね、こちらの10年前か、5年前か、ボニーペンシンとかやる。あー、一本一本こちらのランドどの色にする。あ、それにする、オッケー。じゃあ、調理に並んでお待ちください。はい、そう入れて。ほら、見て、なんかいっぱいおるよ。でっかー、あれこの前、孫。え、孫。お兄ちゃんの子。あの水族館よく一緒に来よった。お兄ちゃんの子、妹の子。ああ。いや、水族館 YouTube 見てね。誰のがあったか、チャガマランさんの YouTube だから。それとハムハムチャンネルさんの。つうか、森田さん出てきてるし、もうみんな懐かしいなと思う。ワルパイさんも元気でおるやんと思って。それで。水族館行こうかって言ったらね、行くって言って、ね、いや、ほんと久しぶりやった、おとと行きましたんですよ。中入る。でかいけど、おとなしいです。はい、行こう。はい。
ください。少々お待ちください。はい。あ、そうか。待ってねと。近くで見えるやん。ここでいいやん。エミちゃん、はい、ここで見えるやん。はい、ほら。お名前は何ですかって、はい、こちらのカピーちゃんです。カピーちゃんです。カピバラのカピー。はい、飼育員さんはお名前何ですか？あ、私の名前はヤブーチマサヒで25歳です。ヤフーちゃん。ヤブです。あ、ヤブチちゃん、はい、ヤフーちゃんかと思った。あ、エミちゃん入るの？はい、入るの、はいはいはい、じゃあユズも一緒に入れ、一緒にジージも行く。大丈夫大丈夫。はい、森田のお兄さんが、お兄さん、はい、森田さんも入ります。はい、大丈夫ですか？よし、よし、頑張れ。何、YouTube がなんかやる？そうなの。あ、すごい、下からほら、来てくれたよ、来てくれたよ。ほら、来てくれたよって。よし。ほら、餌あげて。餌あげて、遠くないよ。あ、それ全部一気にあげちゃう？いや、これで、ね、もっといって1本ずつあげてもいいんだよ。まあ全部あげ、全部あげたらいいよ。これもじゃあ手に持って、手からあげる。ゆずもあげる。手で持って無理。怖いかな。触れる、触れる、触れる。これ慣れてみる、背中とか。ほら、かわいいね。ほら、よしよしってしてもいいね。え、よしよししてもいい。ほら、こんにちはって触ったよ、ジージ。ジージ触ったよ。女の子だって。カピーちゃんです。2歳になったの。固まっちゅうね。ユズもエミも固まっています。そうなんだ。え、これはペアでいるんですか。うん、ペア。大丈夫。あ、分かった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 。はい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 。はい、どうぞどうぞ。はいはい。うん、ユズが泣いた、ユズが泣いた。はい、大丈夫。でもとりあえずおじちゃんにありがとうよ。はい、はい、ありがとう。はい、もうちょっと大きくなった。ちょっと固まったね。怖かった。そうかそうか。ここで産卵もしてる。あの、いや、まだ、わちって。ここペンギンとアシカさんはよく通ってたでしょ。そう、アシカ、うん、ね、全国に。そうそう、ねえ、アシカはね、うん、ここがすごいのは民間やいうのがすごいですよね。この規模で民間でね、ねえ、ねえ、ないけどね。うん、店の方どう？ああ、大変ですよ。今もう小売店はなかなか生きていくの大変やね。しかもうち スタッフがおるてんね。あ、うん、あ、まあでもまだメンテが残ってるんで、病院なんかの。あ、近森はそう。近森は別になったね、淡水に変わって。はい、あ、海水の面であってたよ。うん、海水はうちだったんですけど、淡水になって別になった。いや、これ何か分かるか。ゆずの入れちゃき、これポケットへ、これここへ、ここ入れちゃおうかね。じゃあ、ゆみちゃん、はい、どうぞ。はい、お口、お口見せてください。はい、お口見せてください。はい、まあ、お金ちょうだい。見えて。はいはい、お金ちょうだい。お金後であげるよ、行こう。はい、見に行こう。エミちゃん自分で聞いた、リュックを。エミ自分でリュック聞いた、すごいな。よしよし。
はい。はい、こう。もう本当に。はい、こう。メスはどれですか？これ。あー、すごいやん。ピンポンやん。はい、熊の実は全部オスで、わ、これアジやない？アジやないか、これ。何これ、死ぬか。ねえ、じいじ。はい。アジちゃん、抹茶飲んで。抹茶、後で食べてください。いや今、ジュース飲んだやろ。これ、土佐菌やね。いや、土佐菌。はい。うわぁ、出た出た。これちょっと今日濁っとるね。これ何か知ってるみたいね。はい、これはね、赤目。赤目、目が大きいよ。魚さんいっぱいある。何？抹茶。抹茶あったかい？この寒いの冷たい、冷たいで、本当に気合いで。後でローソンで買おう。なんでローソン行こうよ。これは困ったチャンピオンになってよ。これウミガメさんがおるかって、ここに。ウミガメさんがおるで。石場所、石台です。左巻きです。これなんだ、イサキか。うわ、ウツボ。ちょっと見てない、何だと思う。ここないよ。うわ、これなんだ、ウツボ。ウツボ、そうなんだ、ウツボなんだ。はい、ウツボ。ほら、ウツボいっぱいあるわ。
はい。よいしょ。はい、打つ。打つ。はい。次どこ行く？トイレ、トイレ。わかったわかったわかった。トイレ、トイレ、トイレはそこやこの水族館のお楽しみの一つはこれ。これね、多分丸林さんが手書きで書いたやつやと思うんだけど、大ニベ金魚やね、金魚。わ、こんなんなかった。あ、あったんかな、これ。さつきハゼや、懐かしいな。はい、懐かしいな。わ、爆睡中ってどこにおるんよ。あ、この裏の。わ、懐かしい。まだ水槽。わ、オオウナギが入ってるやん。懐かしいな。この水槽、うちが寄贈したやつだということで、まだ使ってくれてましたよ。はい、よいしょ。ということで、ケイミとユーズ見に行くよ。はい、動いてないかね。置いとったら大変だけど、ゆうず、おいしい？どうした？冷たいの？ああ、開けるの？わかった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 了解。
こうね。これでいい。よう食べるね、あんたは。おいしい。全部おいしいか。そうか。どんな顔？あんた、エミもやってるじゃん。ワンパクコーチにいるかな。おった。おった。そうか。いっぱい入っていますよ、みたいな。イエーイ。イエーイ。
家が映っちゃった。お姉ちゃんも。お姉ちゃんも家。食べれない。ジジ食べちゃうか。食べない。お茶が飲みたいの。それエミコップが入っちゃった。お茶入ってないね。お茶あったかいの飲むか。冷たいの？あったかいの？あったかいの？冷たいの？ゆずのお茶もらうか。わあ、カメラ、こった、7万8000倒れたら、こうて、こっち来てください。え？これ何がこれ、エミの？これ、エミの？これ、エミちゃん。わかる？これ、エミちゃんだよ。お口拭きます。拭かないと恥ずかしいです。笑われる。あ、こっち拭いちゃう。ゆずは自分で拭く。
子、これ名前をナルシコちゃんと言います。女の子です。はい、じゃあ皆さん今日はよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ナルシコちゃん、性格を言いますと、とってもこれも真面目で綺麗好きな可愛い可愛い女の子です。可愛いでしょ。じゃあね、今回なナルシコちゃんのじゃあお手伝いポーズ皆さんにご覧いただきましょう。
ちた。ナイスキャッチでしょ。すごい。あれ。すごい。もうなでしこちゃんに技ではかなわないんで、ニコちゃんじゃあ距離で勝負します。距離。距離。ニコちゃんはなんと皆様のこの前にあるすごく怪しいこの木の窓から顔を出します。ですんで、ニコちゃんのこともっと近くで見たいよっていうね、お客様はここまで入ってください。いいですよ。はい、ここね。はい、でね、来たらね、後ろのお客さん見やすいようにしゃがんでもらいます。いいですか。お、よっしゃ、じゃあそこでしゃがんでください。ここから出ますか、ね、ここよ。はい、こっち側空いてますよ。はい、いいですか。では開けます。せーの、よいしょ、よいしょ。はい、皆さんこんにちは。はい、ニコちゃんです。じゃあ、せっかくニコちゃんここまで来ましたからね。あ、皆さんしゃがんでくださいね。後ろのお客さん見やすいようにしゃがんで。はい、それじゃあニコちゃんここまで来ましたからね。じゃあね、ニコちゃんのこともっと知ってもらおうと思います。じゃあ、タバタし食べてるもの何か知ってる人。はい、なんでしょう。うん、おー、わかんないよ。はい、おピンポン、大正解。お魚です。よく知ってたね。で、じゃあね、何のお魚食べてるか、じゃあ、ね、クイズしましょう。難しいですよ。じゃあ1問目、これ見たい。はい、これ見たいんだ。これなんていうお魚でしょう。おー、大正解。アジです。よく知ってるね。これで、ね、お魚食べています。パクリ。はい、では2問目いきましょう。はい、じゃあこれ、おー、すごいすごい、知ってるね。秋の味覚、そうです、サンマ。こんなお魚も食べています。じゃあね、最後の問題にします。じゃあこれは何でしょうか。お魚大正解。魚大正解。はい、これね、おお、みんな、みんなすごいすごい。最初の文字からね。うん、もうわかるね。じゃあ、せーので答えますよ。いきますよ。せーの、サバ、オッケー、大正解。こんなお魚食べてます。でね、食べ方見ました、皆さん。もう一回いきますよ。よく見て。よいしょ。いきました。もう一回いきますよ。せーの、よいしょ。これね、丸飲みなんですよ。ニコちゃんたち食べてるし、お魚こうやってスンとゴクンと丸飲みしています。でもね、口の中で見るとね、あーあー、こうやってね、歯がたくさん生えてるんですね。では、そう、意味ないの。これね、お魚ね、野生下で泳いでるお魚を捕まえる時にだけ使ってるんですね。では最後はですね、なでしこちゃんがかっこいい大技で締めてくれます。でね、前に来てくれたお友達は、見やすいように後ろの席で戻って見てください。はい、それでは最後、お兄さんお願いします。はい、それでは最後、なでしこちゃんの大技でご挑戦していきます。一瞬で戻してますからね、皆さん見逃さないように。大丈夫です、いくよ。ちょっとトイレ行くって。はい、どうぞ。はい、行こう。ありがとうございます。 YouTube 出ちょった人やね。あ、そうですね、出ました。え、僕の YouTube も出てや。あ、全然全然、もうむしろお願いします。はい。ということで、え、名前何やったね。なんかすごい名前やったね。いや、テレビ出た時はチンコ姉さんって言われましたね。ねえ、びっくりしたんやけど。自分でもびっくり。まさかそんなに。ねえ、髪もこれ。トイレはどうなったの。トイレ行きたいんやなかった。行きたくなくなった。これやりたいの。ファミリーゴー。これやりたいの。何？え？ガチの見た。
パパに入る。ゆずにもあげてよ。ゆずもこちらもね。どうした？魚がいい。あ、これは500円や。400円。え、まだいっぱい入れないかんがやんか。ちょっと待って、これ辛いよ。お魚の紹介のあれ全部丸林さんなんですよね。で、はい。だからこれはもう持ち帰ってからあげなさい。ね。あ、これあの忙しい時すいませんや。何？はい。ありがとうございます。みんなやってるんで。あ、そうそう。持ち込まないんだ。あれ何？しょうもない。しょうもない。命を紹介に。うん、そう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 、これ略称なんですけど、15年でもらったんですよ。で、普通みんなつけちゃう緑色のやつは借り物なんですよ。捨てると2万円払わないから、これはもらい物なんで、自分の周りにつけちゃう。そうそうそう、もうトドみたい、怖い言うて泣きなくて怖いけど見たかったからね。ね、怖いけどこっちの子は見たい。ね、よかったね、今日水族館来てね。ね、うん。はい、よかったね。
怖かったよ、泣いてや泣いたの誰かな言うてやろ。でも可愛かったもんね、見たかったからね。ねえ、本当だもんね。ほら、これもらったよ。丸林さんにもらったよ。ゆずにもあるよ。ほら、だから、なんていうかね、お前らちゃんと言えるやないか。やったらか言えるかもしれない。あとで読もうよ。ねえ、あとで一緒に読もう。はい、じいじ、持っとくの？持っとくの？じいじちゃん、持っとくよ。えみも持っとくの。わかったわかった。汚したらダメよ。な、これは、じいじが持っとくのね。まだお菓子もいっぱい入ってるのよ。ねえ。じいじ、ですね。カメルタ、おお、言っとくベタじゃん、しかも僕、ベタ今、タイで、あちこち行ってるよ。スプレーデンス、スプレーデンスの仲間なんだけど、全部スプレーデンスですよ。南からイベリスが多くて、スプレーデンスが一番広いんですけど、マハタイエンジンパークが全部それはスプレンドです。一応全部まだ見るの？あーどうぞどうぞ、じゃあ見てて。はい、じゃあここ入れといて濡らしたらいい感じだ、ほらね。毎晩9時からね、ライブやってるんですよ、YouTube で。ジェさんの、なんか、あ、そっか。全然平気やけど、結構 YouTube の世界じゃ、モニターも有名なの。ジジ、疲れました。おじいちゃんって言えた？言えたの？すごいな。はい。ママ、これスタート。はい、こっち行こう。ママ、見た？何を見たの？これ行くの？怖いけど、怖いけど一体見たいの？すごい。出らないの？うん？はい。はい、次ペンギンショーだって。ペンギンのとこ行こうよ。じゃあどっかカメラセットしておいて、ダックしてお二人とも。Thank you.
ラリーとか。みんな触ってるよ。はい、はい、じゃあね、はい、ミニゲームやりますからね。ゲームすぐやって。ゆうちゃん。ゲームすぐやって、ミニゲーム。はい、ミニゲームやりますからね。皆さん、マーブルゆうき、どうしろ。ミュウ。はい、パパ、もうやろう。ほら、ほら、ほら、ほら。はい、皆さん、マーブル並んでください。ほら、ほら。大きな丸を作ってください。はい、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 大きな丸を作ってください。来ません。
王子ちゃん。えげつない。藤井さんの喜びそうなカットやこれ。うわ。バイバイ。最後。